高校卒業して、帰ってからやな、入ったのかな。ほんでその双方出る件入ってほしいとか言われたような記憶はあるな。でまあそれから、やって25年ぐらいやったかな。25頃に入って、それで平成に入ってからのやっぱその退職やったと思う。私も団地をして、天皇陛下の住み着きを還暦の時にもらいまして、でその時に退職という形で。双方の練習はようしたわいな。で火事になったらよ、詰所まで走っていく時に、先輩だから消防署に負けるな、これ早く走れんか、早く車を出さんかって言われよったいな。まあ負けるなやったよな、昔はな。相当上がったぞ心臓が出るぐらい。なんていうかね、スケールが違うのと、全国大会がこんだけ盛り上がるので、県大会だとは違うなという。結局その結果がついてきたときにやりがいが言ったら倍増してくるわけじゃない。ああよかったなっていう感じが出てくるから。今となってはやっぱ思い出になってくるしな。大会面白かったよってな。もう今年取って思えば、やっぱりみんなが支えを持って。ボランティアをするということが一番大事なんですね。まあ、責任感のあるそのだったら団員として地域住民と一体になってからやっぱりその活動を目指すという心構えがな、一番いいんじゃなかろうかと思うな。まあ、気をつけてね、やってもらったらいいわ。